犬のかゆみ、実はアレルギーかも。愛犬が体を頻繁に変えたり、目や耳をしきりに気にしていませんか？それ、もしかしたらアレルギーかもしれません。犬のアレルギーは、環境や食べ物、接触するものによって引き起こされます。例えば、花粉やハウスダストによる環境アレルギー、牛肉や小麦などの食物アレルギー、首輪やカーペットの化学物質による接触アレルギーがあります。症状としては、かゆみ、皮膚の赤み、下痢、くしゃみなどが見られます。対策としては、アレルゲンを特定して避けることが重要です。環境を清潔に保ち、低アレルギーの食事を選び、刺激の少ないシャンプーを使うと効果的です。もし愛犬に気になる症状があれば、早めに獣医師に相談しましょう。